やいや、しおりさん、警察小説ってあんまり読まないんだけどね。2022年ベスト10だよ。しおりさん、もう今年何してたのってくらいにベストに入ってる本を読んでこなかったってことを気づいてさ、もうチェックする必要もないくらい、これも読んでない、これも読んでないんだけど。もう先日もさ、体調不良になって、しおりマジ何してんの。体調不良になる暇があったらアマゾン見て本買えって思ったね。もうマジカブロン。そうだそうだ、これからね、今回のこのミスの1位から3位プラス4位出しちゃうんだけど、もし見たくない人がいたら今停止して、で自分でこのミスの本を買って読んでから続きを見てください。じゃあ行くよ。はい、4位、箱舟。3位、捜査線上の夕映え、有栖川有栖先生。2位、名探偵の生贄、白井智之先生。1位、爆弾、呉勝浩先生ですね。ね、4位はね、箱舟って読んでたんだけど、それにしても1位から3位読んでなかったよ。こんなことってある？もうしおりか、もうこうなったら1位から3位を順番に読んでいって、その都度動画にしてやるってことで、前置きが長くなったんだけど、今回は呉勝浩先生の爆弾の感想になるわけです。しおりはね、呉先生は初めて読む作家さんなんだよ。実はね、この爆弾も見てたんだよね、本屋さんでは。あー、爆弾すごい表紙だなって思ってたんだけど、まあね、実は警察小説かなって思って手を出してなかったの。それが理由です、読んでなかった理由です。だから今から本を開いていきます。中もね、黒っていうのがいいね。素敵。爆弾、わー、いい。ちょっと、はい、読み終えました。あー、爆弾、すごい話を読んでしまった。ツイッターでね、読料追してるんだけど、ため息出ちゃうね。あ、ちなみにしおりの読料追はこういう風になっております。爆弾、読料、すごい物語でした。余韻が冷めない。鈴木タゴサグという男が予言する東京の爆発、スリル満点。登場人物それぞれの物語が苦しいし切ない。人の悪意と欲望と善意とか嘘とか真意がぐるぐるして、もう頭がバーってなる。めちゃくちゃ面白かったとね、もう読了してね、すぐにツイートしたんだけど、今もね、もうすぐだから、読んだ後だから、もう結構ね、すごい心を込めて読ませていただいたあらすじを言うとね、爆弾の帯にちょっと書かれているんですけれども、都民1400万人を人質に取る無差別爆破テロ、動機も目的もわからない。爆弾のありかの手がかりは容疑者と思しき中年男が出すクイズのみ。限られたヒントしかない状況で、警察は爆発を止めることができるのか。狭小な取り調べ室の中で最悪な男との戦いが始まる。はい、これをね、読む前に見てもいまいちピンときてなかったんだよ。いやだけどね、これすごいな。なんかね、クイズっていうか、そんなん分かるやついるかみたいな感じなの。これって
でしょうかっていうクイズじゃないんだよね。でしかもその男の動機とかもわかんないし、もう正直ね、どうすることもできないよあれ。どうしようもないなって思った。で読んでみて、いろんな伏線だったり、読んでる最中だったり、謎だったり、いろんな人のね、その登場人物のエピソードが濃くね入ってきたりするので、読書してるとさ、過去の伏線って何だったんだろう、あれって実はこんな感じなのかなって謎が解かれる前に無意識にいろいろ考えたりみんなしない？なんかさ、もう没頭してるには没頭してるんだよ、本の中で。だけど過去にその最初の部分でこんな言葉を誰かが喋ったなっていうのが頭の中にあって、それが最後の方で、あれってここに繋がってくるかもしんないってちょっと自分が予想する瞬間とかあるんだよね。でそんな時って本の中に入ってるんじゃなくて、一回自分が本から出てる瞬間なんだよ。物語のメタ的な存在になってるみたいな。でもね、そう、その本読んでてそういうことがあるんだけど、この爆弾に至ってはもう一点集中しちゃった。前にね、又吉さんがね、アメトークで言ってた本の中にこう入ってる感じ、入ってる状態、もうそういうもうメタ的な話とかそういうのが全然入ってこなくて、物語に入っちゃってる、没入してるっていう感じが、この爆弾ではしおりはすごい感じました。だから読んでてずっとこの爆弾、どこにあるの爆弾っていうのが気になってしょうがないし、容疑者の男の言動とかが気になってしょうがないの。いやもうそれはさ、もう愛だぞって思ったいやこのミス1、さすがでした。めちゃくちゃおすすめします。特に警察小説をあんまり読まない人にしおりと同じ衝撃を受けてほしいなという意味でおすすめいたしますね。はい、こんな感じでね、このミスの1位を読んだんですけれども、やっぱり1位なるべくしてなるものだなと思いました。素晴らしかったです。そしてしおりがね、今回お話しさせていただいたの1位なんですけれども、じゃあ2位ですよ。次の2位、白井智之先生の名探偵の生贄だよ。早速読んでみんなに伝えるね。じゃあね、このミステリーがすごいの上位本気になっているけどまだ読んでないやっていう人とか、どんな話なのかもうちょっと知りたいな、そしたら読もうかなって思ってる人、ぜひしおりの感想動画また見ていただけると嬉しいです。では最後まで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いいたします。じゃあまたね。いやほんとこの水のさ、ベスト、海外のやつもね気になるよね。1位、我ら闇より天を見る、だってこれもね、本屋さんで結構平積みされてたし、これ面白かったって言ったツイートとかも見てる。で2位が殺し屋のラインだね、アンソニー・ホロビッツ、強いね、アンソニー。